マジ？誰とデートする気？そういう新しいシチュエーションが生まれたようだ。新しいシチュエーションが解放されたみたいね。新しいシチュエーションが解放されたようです。私ここで待ってるから。なあ、昼休みに入ったが、これから何か予定はあるか？特にないなら、その私と一緒に昼食を取らないか？もちろん貴様が良ければの話だが。いいのか？よし、どこで食べようか。ここは貴様のエスコート力でも試させてもらおうか。場所は貴様が決めてくれ。うん、天気もいいし晴れやかだな。私たちの他には誰もいないし、ここならゆっくりと食べられそうだ。今日の自信作はかぼちゃの煮付けだ。この時期にはぴったりだろ。そう物欲しそうな顔をするな。もともと分けるつもりで持ってきたのだ。ほら口を開けてみろ。あーん、どうだ、美味しいか？気に入ってくれたなら全部食べてもいいぞ。ところで貴様の弁当に入っているこんにゃくの煮付けも美味しそうだな。え、いいのか？それじゃあ、何をしている？今度は貴様の番だ。私だって恥ずかしかったのだからな。貴様にも同じ経験を味わってもらおう。だから、美味しいような気がする。正直ドキドキしてよくわからんが。じきに昼休みもしまいか。なんだかあっという間だったな。なかなか楽しかったぞ。また時々一緒に昼食を取ろう。前もって言ってもらえれば、その私が貴様に弁当を作ってきてやる。そういうのもたまには悪くないだろ。楽しみにしていてくれ。つぐみの慌てる顔が目に浮かぶわ。すまない、遅れてしまったな。余計な気遣いは無用だ。呼吸や脈の音を聞けばそうではないことくらいすぐわかる。だがその気持ちは嬉しいぞ。ありがとう。それで今日のことだが、何か計画はあるのか？遊園地か。そういえば行ったことがないな。うん、面白そうだ。早く行くぞ。お、遊園地、客として入るのは初めてだ。すごい、どこもキラキラと輝いているな。なあ、どれから乗ればいいと思う？待て、本気で言っているのか？正直ちょっと怖いが、貴様が行くなら行く。ちゃんと私のそばにいるんだぞ。あれが楽しいのか。だが次は付き合わないからな。こんな怖いものもうごめんだ。
な時間か。たくさん遊んでしまったな。そろそろ帰らねば。お嬢を心配させてしまうからな。ここでいい。今日は本当に楽しかったぞ。またぜひ一緒に行こう。次こそはうちが。はーい。やっと帰ってきたか。おかえり、あなた。この呼び方にはなかなか慣れないな。やはりいつもの呼び方でいいか。帰ってきたばかりで疲れているよな。すまなかった。それじゃあ夕食にするか、風呂にするか、それとも私と。私と一緒に入りたいだと。確かに夫婦なら当たり前のことかもしれないが、はあ、風呂に入る前から茹で上がってしまいそうだぞ。おい、ここで服を脱ぐな。ダメだ、風呂はやっぱりダメ。でもまだ心の準備ができてないというか、そのやっぱりダメだ。わかった、安心しろ。お嬢から新婚の作法は聞いている。その自慢の一品は口移しで食べさせればいいんだろ。無理だ、今のは却下。想像しただけで手が震えてきた。新婚というのはなかなかにハードルが高いな。恥ずかしいことばかりでゆでだこになってしまいそうだ。え、お帰りのキスがまだ。それくらいならできるぞ。キスはいつもやっていることだしな。それじゃあ目を閉じてこっち見ろ。行くぞ。目を開けろ。いい加減起きろ。唇を突き出して何をやってるんだ貴様は。貴様が勉強を教えろと言うから居残ってるのに、居眠りとはいい度胸だな。一体どんな夢を見てたんだ。私と新婚生活を送る夢。しかも毎日キスをしているだと。そんな夢を見ている暇があるなら勉強しろ。思わず気絶させるほど殴ってしまった。だが結婚したら毎日キスか。夫婦というのはそういうものなのか。その時は殴らないように頑張らなくてはな。つぐみの慌てる顔が目に浮かぶわ。あ、ようやく見つけましたわ。捕まえた。今日はもう逃がしませんからね。誰って決まってるじゃないですか。あなたに尽くすと決めた恋人ですよ。慌てた顔をしてどうしたんですか。胸？なんだ、そんなことですか。あなたが望むならもっと好き勝手にしてくれてもいいんですよ。まあひどい。私の愛が冗談だと思っているんですか。それに
二人きりの時はいつもこうじゃないですか。それより今日は二人で公園に行きたいです。さあ早く歩きましょう。ふふ、こうしてベンチでゆっくりとするのもいいですね。周りには誰もいないし、二人だけの時間って感じがします。今なら膝枕だってしてあげられますよ。最初からそうやって素直にうなずいてくれればいいんですよ。それじゃあこちらへどうぞ。どうですか、気持ちいいでしょ。たまにはこんな風に甘えてくださっていいんですよ。いつもは私が助けられているんですからね。このままその頭を持ち上げてしまえばキスもできちゃいそうですね。さ、目を閉じてくれますか。私の方が優しいキスができますわ。ふふふ、気づいてしまいましたか。でも遅いですわ。もう逃がしません。さあ私と熱いキスを。さあ目を閉じてください。これでもあなたは私のもの。逃がしませんわよ。ふふふふ、起きろ起きろ。目が覚めたか。よかった、なかなか起きないから心配したぞ。ん、状況がわからないって。貴様は橘マリカに追いかけられ豪快に転んで頭を打ったんだ。かなり強く打っていたみたいだから覚えていないのも無理はないがな。だが上事のように橘マリカの名前を呼んでいたのは少しショックだったぞ。は？私が彼女のような性格になっていた？また変な夢を。そんなに橘マリカのことが気になるか？なんならもう一度夢の世界に返してやっても良いのだぞ。ふん、冗談だ。だが多少は気をつけろよ。私だって嫉妬くらいはするんだからな。